こちら D119 RK404 ポイント、ファイヤーバードにて解体作業中の作業員、応答願います。おかしいわね、返事がな。ここで壊していてもしょうがないな。調査に向かおう。待ってました。そうね、リードとティリスは中央ドックから、ビッグとショーは右舷06ブロックから侵入して。了解。了解。作業中と思われる機材を発見。人影は見当たりません。何かあったとしか思えないわね。同感です。今ので隔壁が開いたわね。かなり老朽化が進んでいるわ。慎重に進んで。開いたわ。戻って。ここは脱出ポートだな。無人だ。残っている脱出ポットは一個か。ショウ、どうしたの。いや、なんでもない。調査を続ける。そのまま真っ直ぐ。今の話を聞いている限り、ここは危険だ。作業を中止させるんだ。なんだと？いきなり来て勝手なこと言うなってんだ。小さな隕石が衝突したぐらいで解体作業を中止できるか。隕石だと？ティリス、ここは俺に任せて作業員の救助に向かうんだ。分かった、任せてビッグ。
死にたくない。助けて。さあ、私に任せて。座標セット。転送座標確認。転送開始。転送完了。なんだろう、吸い込まれそうな威圧感を感じる。今の ID カードでどこかのドアが開いたようね。でしょ。座標セット。転送座標確認。転送開始。転送完了。
調査済みだから B03 ゲートから奥へ進んで。了解。完全に炎を消すまで油断しないで。落ち着いてね。火が痛いの？ごめん、ちょっとだけ我慢してね。負傷転送をお願いします。座標セット。了解。転送座標確認、保護フィールド形成、負傷転送開始。転送確認、フィールド解除。その B03 ゲートから奥へ。クリス、密航者を発見した。これメールじゃねえか。お前どうして？おじちゃんと一緒に隠れてたの。お兄ちゃん、隕石見に行くって帰ってこないの？みんな急いで少年を捜索して。了解。ID カードがないと何も捜査できないわね。開くようになったわね。右斜め下のドアよ。ティリス、もう少しでドックの爆破が始まるわ。バイリングシップは離脱、転送限界距離で待機するわね。はい、そっちも気をつけてね。きな子ね、誰かさんそっくり。
必要そうだ。ディリス、ニール、怖かったら目をつぶってて。ディリス、注意して。非常に大きいエネルギー反応が奥にあ、これが脱出ポートね。さあ、乗った乗った。ディリス、これ一人乗りだよ。どうするんだ。あなたが乗るに決まってるじゃない。ディリスはどうするのさ。他の脱出ポートを探すよ。俺、一人で逃げるなんてやだ。メイルが泣いているわ。お兄ちゃん帰ってきてって。あの子のために少しでも早く帰りなさい。ディリス、約束だよ。絶対絶対すぐ来てよ。うん、これ待ってるからな。ずっと待ってるからな。兄弟か。約束しちゃったから絶対に帰らなきゃ。海底ラボで見たやつと同じものじゃない。なんで？逃げて。誰なの？私の心に話しかけてくるのは。防御装置が動き始めたわ。早く逃げて。作動しない。ディレス、なんとかシールドの外に出て。ディレス、そのままでは取り込まれてしまうわ。ディレス、大丈夫か。ディレス、応答しろ。ダメだ、更新できない。こちら D119RK404 ポイント、ファイヤーバードにて解体作業中の作業員、応答願います。おかしいわ、文字が。ここでこうしていてもしょうがないな。調査に向かおう。待ってました。